中学1年生英語。はい、中学1年生、今日は前回やった複数形を使って、新しい内容をちょこちょことやっていこうと思います。まず最初、公式といきなり書いてますが、前回複数形やりましたね。だからこれから数を尋ねる表現っていうのをやっていこうと思います。いくつですかとか、どのくらいありますか、こういうふうに数を尋ねる表現は公式 How many ものという形になります。 How many で、気をつけてほしいのが、ここ、まあ、物とか人の数を尋ねる表現なんで、まあ、物に限らず人が入ることもあるんですが、 How many ものの、ここの物とか人が入る部分ですね、これは必ず複数形にしないといけない。複数形っていうのは、前回やった2個以上の人、物に対して使う S とか ES のついた形のことですよね。 How many の後は必ず複数形を使います。だから例えば1番のいくつのカバンをみたいに、カバンの数を尋ねたいっていう時には、How many を書いた後に、カバン、バッグを複数形にして、How many bags? 何々。こんな形になりますよと。で、2番みたいに、何羽の鳥をのように、鳥の数聞きたいっていう時には、How many 書いた後、鳥、bird ですよね。これを複数形にして、How many bars? 何々。何匹の猫を、なんだったら、How many つけて、その後に猫、cat、複数形にして、How many cats? 何々。こんな感じになります。 How many の後は必ず複数形というのを覚えておきましょう。じゃあ実際にこれを文にして作っていきましょう。2番です。あなたは本を何冊持っていますか。本の数を尋ねているわけですよね。だから How many つけた後に本、book、 これを複数形に変えまして How many books となるわけです。で、これをつけた後には、どういう文の並びになるのかというと、残ったあなたは持っていますかの部分、この疑問文をつけるだけ。持っていますか ?Do you have? Do を文の先頭に出しては一般動詞の疑問文ですよね。こんな感じになります。一個ずつの意味も書きましょう。こんな感じですね。もう早めにはまとめて、いくつので覚えておいてください。いくつの本を何々しますか?あなたは持っていますか?こんな感じです。で、それに対する答え、私は3冊本を持ってます。私は持っています。I have 3冊、3、複数形にして books。こんな感じですね。はい。私は持ってます。3冊の本。で、またさらにちょっと新しい内容が出ます。3番です。some と any と書いてますね。SOME、これ発音 some です。で、ANY、これで any です。これ、ちょっと空いてるところにまとめておいてほしいんですが、この下に例文が3つありますよね。I have some books. Do you have any books? I don't have any books. 3つあるけど、some と any っていうのの使い分けをまずはちょっと押さえておきたいと思うんで、これ空いてるところに皆さんもプリントに書いていってください。some っていうのはまず、これ、肯定文でしか使うことができません。肯定文。つまり、否定文でも疑問文でもない普通の文ですね。この3つで言ったら、この一番最初の1番の形です。こんな感じの肯定文でしか使うことはできません。訳すときには、some、いくつかの何々というふうに訳す。そして一方、any は何なのかというと、any は疑問文、否定文で使いますが、訳し方がそれぞれで異なります。疑問文のときは、肯定文の some と同じように、いくつかの何々という訳し方をします。が、否定文のときには、全く、とか一つもという訳し方になるんです。全く何々ない、一つも何々ないという形になる。例えばだけど、 I don't have any money やったら、私は全くお金を持ってない、こんな感じになるわけですね。それぞれ肯定文では some、 疑問文否定文では any、 そしてさらに訳し方も異なるよ。ちょっとややこしいやつらなんで、これをしっかりと書いて覚えておいてください。じゃあ実際に文訳してみるとどうなるかというと、丸1番、 I have some books、私は持っています。some、いくつかの、まあ、今回は本だから、ちょっと数冊のにしましょうか。数冊の本を持っています。こんな感じになるわけですね。
で、注意しないといけないのが、サムっていうのは数冊のって今書きましたが、数冊っていうのはさ、一冊では数冊と言いますよね。二冊、三冊だって初めて、あ、数冊本を持ってますよと言いますよね。だから、その後は必ず複数形になるっていうのも覚えておきましょう。How many の後、複数形。そしてさらに、サムの後も複数形です。はい、じゃあ2番です。Do you have any books? 何々しますか?あなたは持っていますか ?Any 数冊の本を持っていますか?これも同じく絵に数冊って言ってるんだから複数形その後につけますよ。最後です。3番、今度は否定文ですね。 I don't have any books。 私は何々しません。持っていません。絵に全く本を持っていません。否定文では絵には全くとか一つもという訳し方になるんでしたよね。だから私は全く本を持っていません。こんな感じになります。ややこしいですが、サムとエニここでしっかりと押さえておきましょう。はい、続いて似てるけど違う表現っていうやつですね。これほぼほぼ同じ文が並んでますよね。何が違うか分かりますかね。あなたは何羽の鳥が見えますかという文と、あなたは何羽か鳥が見えますか。まあもうパッと見で分かる通り違うのはここの部分ですね。何羽の鳥と何羽か鳥が見えますか。これこっちは何を聞いてる文かというと数を聞いてるんですよね。何羽の鳥が見えますか。例えばそれに対して3羽見えますよとかいっぱい見えますとか数を聞いてるのがこっち。一方こっち何羽か鳥が見えますかっていうのは見えるよもしくは見えないよ、イエスノーを聞いてる文ですよね。というところを念頭において文を書いていくと、こっちは数を聞いてるわけなんで、さっき使った、さっき覚えた、How many? これを使って文を書きましょうという話で、How many? いくつの鳥、How many? の後は複数形ですね。Birds。そしてあなたは見えますか ?Do you see? こんな感じです。How many birds do you see? 一個ずつの訳は、こんな感じですね。何羽の鳥が何々しますか?あなたは見えますか?一方でこっちはさっきも言ったようにイエス・ノーで答えれればいいので、イエス・ノーを聞くっつったらこの形ですね。Do you の形を使います。Do you see? そして何羽か、さっきも言った通り何羽かいくつかってことですよね。でもこれ疑問文だから some は使えない。any を必ず使いましょう。any birds。any の後は複数形ね。Do you see any birds?日本語では一文字違うだけですが、英語にしてみると大部分違う文になるんで注意が必要です。こっちも意味書きましょう。こんな感じですね。何々しますか?あなたは見えますか?何羽か?鳥が。はい、聞いているものは何なのか、数なのか、それとも見えるか見えないかなのか、ここら辺はよく注意して文を書いていきましょう。はい、右側5番です。ケンがいます。あなたは何羽か鳥が見えますか?今書いたやつ、全く一緒ですね。もうだから、そのまま書きゃいいです。Do you see any birds? もう一個ずつの意味も書きませんね。さっきと一緒なんで。はい、それに対してエマが言います。はい、見えます。Do you? で聞かれているわけなんで、Yes, I do. これで答えればいいですね。そしてケンがいます。あなたは何羽鳥が見えますか?今度はこっち。何羽見えますか?なので、数を聞いてるわけですよね。How many 使いましょう。How many birds do you see? はい、それに対して今が言います。私は6羽の鳥が見えます。私は見えます。I see 6羽の鳥。6 birds。そして、それらは可愛いです。ここちょっと新しい表現です。このまんま書いてください。They are cute. They are cute.新しく they という単語が出てきました。今回はこれ、それらはを意味します。で、この they、B 動詞は are を使います。you と一緒ですね。are を必ず使います。訳し方自体は普通に B 動詞の訳し方何々です。cute が可愛いを意味します。それらは可愛いです。
で、ここでちょっと押さえておいてほしいんで、空いてるところに書いておいてほしいんですけど、ここの善意の使い方ですね。善意っていうのは3つ意味があります。ちょっとややこしいですか。善意、今言ったそれらはと、他にも彼らは、そして彼女らは、この3つの意味が善意にはあります。それら、彼ら、彼女らは、物でも人でも複数の人がいたら善意というふうに考えてもいいでしょう。それらは、彼らは、彼女らは、この3つの意味を善意は覚えておきましょう。そして今書いたように B 動詞はあーを使います。ここまで覚えておいてください。 iPhone で件がいます。他には何か、もうこれはこのまんま丸を覚えしてください。よく使われる表現なんですが、はい、 Anything else? Anything else と発音します。 Anything else で他には何か、よくなんか、まあ、例えば前に出て先生とかが、誰かじゃあ質問ある人、あ、じゃあお前どうぞっつって、なんとかかんとか、ああそれはこういうことだよっつった後に、他に何かある人、こんなことを聞くことありますよね。こういう時に使うのが Anything else、 他に何かです。まあ、今回は他には何か見えるものありますかということですね。そしたら今がこう答えます。はい、私にはいくつかのビニール袋が見えます。私は見えます。 I see。 今回は肯定文ですね。肯定文だからいくつかの は、 some を使えばよい。で、ビニール袋は書いてくれてますね。 Plastic bags、 こんな感じです。一応これは書きましょうか、一個ずつのように。私は見えます。いくつかのプラスチックバッグはもうまとめてでいいです。ビニール袋が、はい、というわけで今回はこんな感じで終了。 How many 複数形の数を尋ねる疑問文と、今回もう一個 any っていうのが出てきましたね。 any と some、 いくつかを表すこいつらを忘れずに覚えておいてください。というわけで今日の授業は以上です。さよなら。